はい、皆さんこんにちは、ワネルグルビジです。では今回は、三国志14曹操のプレイ続きをやっていきたいと思います。で、前回ですね、後軸軍が、せっかく取った巨匠をね、奪い取ろうとかすめ取ろうとしてきたので、もうそれを今撃退しているというところです。一方東卓軍のコーラもね、やってこようとしているので、これの撃退も必要かなというふうに思っています。で、三層も取られているので、この三層もしっかりと、まあ、奪還、さらに要塞化を、ね、進めていかなきゃいけないところはありますので、今回はそのあたりをやっていきたいと思います。では早速時間を進めていきましょう。成功だ。ちょっと待ってくれ。呂布が6000の兵か。いやー、6000の呂布か、きついな。高乱隊は一度帰ってくれそうだね。まずは呂布を混乱させる。成功率 60%。 こういうところで確実にね、60%、75% っていう数字を、ものにしていかなきゃいけないんですけど、果たしてどうかな。で、推挙、巨匠で人材確保ですね。武将はいくらいても困らないんで。任務は成功だ。そしたら一度総人隊は陳留に入場させましょう。心得た。で、逆にそうだな、連携を持ってる加工屯加工園、この部隊を出して、高乱隊を撃破していきましょう。出陣だ。陳留の方の都市も大丈夫だね。とにかく今武将の数がいくらあっても足りないよっていうのもありますけど、それと同じぐらい兵数もあればあるだけ困らないので、さて、この2つは重点的にやってます。で、呂布だよな。わけわかんねえことしてくれるからな、呂布が。うまくいった。達成いたしました。で、呂布を足止めし、さらに混乱も成功させたっていうのが大きいよね。あー、今度は2000の海部隊。いや、東卓軍が今度は動きが激しくなってきてるな。まあ、合計1万以上の軍がやってきてるからね。孤狼感を受けて報告いたします。どうした、やろう。ここに、とりあえず高乱隊を完全に撃破して、さらに巨匠から総人隊を急いで2000の兵で陳留の救援に向かいましょう。こういうのばっかりやることになりそうだね。ついてこい。で、お、イベントがある。このイベント先に見ましょうか。閣下、いいね。これ閣下が入ってくれるってことだよね。じゃあちょっと見ましょう。よし、武将の数は増やしていきましょう。着々と。で、さらにイベントが起きている。いいね。武将の獲得の連鎖だな。
では呂布を始末していかなきゃいけないんで、呂布隊を超運はほっとこう、下遊隊に足止め、さらに巨匠で推挙。いいね。増差もありませんな。まあ、角化が入ってくれたらだいぶね、変わっていきますよね、陣容も。で、まずは高乱隊は撃破可能として、問題は呂布下遊、さらにこの呂将、まあ、弱くはないね、呂将自身も。どうするか、ちょっと難しい判断になりますが、どっかにさ、寝返りそうなやついないのかな。大衆銃声、銃声が低いやつでないと話にならないからね。いやー無理だな。一応やるだけやりますけどね。じゃあ探索しておきましょう。陳留で誰か人がいるのかな。軍師の陳留で探索を推奨してきましたけどね。よし、じゃあ時間を進めましょう。まずは高乱隊を撃破して、陳留の防衛へと軍を回していきます。成功だ。ここは加工トン加工園連携ですね。聞いてください。できるだけやっぱり兵力を用意しておきたいので、奪われた土地はすぐに取り返して、そこに兵舎をねやっぱり建てていきたいんで、そこからだな。こんなものだ。混乱がね成功してくれると本当にでかいんで、混乱は本当に必須で成功させてもらいたい。陳留に7000の兵が、巨匠が全然人が入ってこないね。都市、やるとしよう。さて、じゃあこっからまた時間を進めていきましょう。まず高乱隊の撃破は確実だ。たやすいことです。成功だ。上々だ。任務は成功だ。かつできるだけダメージ少なくね、終わっておきたいですからね。陳留の防衛だな。賊もいる。ご確認ください。お金もあるあると思ってるうちはいいですけど、いざ金がなくなってきたらあっという間に金なくなるからね。やっぱりだ、金がなくなってる。そうなると探索でちょっとでも金をかき集めてこなきゃいけないな。またここで道端に落ちてる金をかき集めに行きましょう。成功だ。うまくいった。こんなものだ。高乱隊は撃破したね。そしたら陳留の防衛のために加工トン加工園を派遣する。すまぬな。
報告いたします。一旦そしたら加工トンで占領を進めておきましょう。結局土地を取り返さないとなんだかんだ言っても自利品になるので、取られた土地を取り返すという意味ですね。心得た。いやもう本当どいつもこいつも。あとは一旦光塾に対しては敵視されているものの、金を送って仲良くしようよとこういう話をしていきましょう。で提案だ。結構金かかるからね。任務は成功だ。金がない。いつも言いますけど、結局金はね、ゲームの中でもそして実社会でもあればあるだけ困らないからな。神竜の防衛も一旦はできそうですね。造作もない。次のターンあたりで一気に呂布を討ち取りに行きましょうか。一騎打ちとか仕掛けてくるからね、やつは。呂布、撃破できた？悪くないけど。関東も取り返さなきゃいけないし、三層の防衛もしっかりやらなきゃいけないし、忙しいな。いかがした？もう占領は進めましょうねというのはありますし、提案もいつものようにやっていきます。いや金の減りがえぐいな。で、そしたら内政ですね。取られたところに再び人を配置。兵士。今は東卓軍、高知軍とのね、戦いが続くと思うので、しっかり兵士を立てておきましょう。やるとしよう。で、陳竜のものだな。とりあえず出撃をしておいて、一気に敵を壊滅させましょう。連携ができる。宗神との連携。よし。この二人を出して、一気に敵を壊滅する。ちょっと待って、ね。よし、これでいいだろう。一気に敵を壊滅して、占領も進めて、山荘付近を再び、一大、軍事要塞地帯へと仕上げていきましょう。ついてこい。よし、いったん迫ってきてた東卓軍も一通り追っ払ったので、またここからじっくりじっくり、やることやっていきましょう。まずは陳竜の方からだな。そうだね。
ここに弓矢倉を立てて置きましょう。で、呼んだか。占領も進める。やろう。ようか。占領を進める。いや、まだ。占領の前にこの賊だな。なんだ。賊の退治が先だ。おお。賊め。早々にぶっ殺してやろう。って言ってると今度は光軸軍が本当にさあもう何なのって感じだよね。いくら軍の数があっても足りない。あ、兵糧売却する。兵糧の売却は重要です。今金がなくて困ってる。まあそういう状態でしたね。常に戦争をするっていうこの状況は今置かれているこの曹操がゆえなんですかね、それともこの三国志14自体常に戦争が起きやすい仕様のゲームチューニングになってるんですかね。さあ道端に落ちてる金を拾ってこい。何、トータクが出てきたな。これトータクと今戦うのは賢明じゃないもんね。ただトータクを逆に討ち取る好機でもある。報告いたします。あ、ただな、今巨匠にクソみたいなやつも出てきてるからな。この辺りどうバランス取るかですね。バグってんだ。ちょっとキーボードがバグってしまってますんで、ちょっと一旦戻してと。いや完全にバグってるんで、ごめんなさい、ちょっとお待ちくださいね。よし、キーボードをリセットしたので、いや、キーボードがバグってますね。はい、じゃあすいません、ちょっとキーボードのバグを直しておきますので、今回はじゃあここまでにさせていただいてですね、次回は、まあ、まずはやっぱり地盤を固めて三層を再び軍事を再開する。であとは工事区軍にも備えてね、しっかり準備を整えていきたいというふうに思います。はい、最後までご視聴ありがとうございました。内容いかがでしたでしょうか。ぜひ、皆さんの感想や、あとアドバイスですね、いただければ嬉しいなと思います。それと、チャンネル登録とツイッターのフォローもぜひぜひよろしくお願いいたします。